私たちに見せた羽生結弦の素顔。形丸いですね色とか。中学3年生の時には世界ジュニア選手権で金メダル、日本男子最年少の優勝でした。当時試合の前にはお参りに行くことも。お願い事は試合でノーミスできますように。ご利益については、自分の中ではあると思います。だけど、それは自分の努力が、ちゃんと実っているわけで、これだけに頼るとかそういうことはしないようにしてます。19歳で迎えた初めての大舞台ソチオリンピックでは、日本男子初の金メダルを獲得しました。子供の頃から夢見た金メダル。形丸いですねこの時すでに連覇へ前を向いていました。小さい頃から19歳で金メダル取る、23歳でも金メダル取るっていう風に決めていたので。23歳で迎えるピョンチャンでの連覇を目指し、ジャンプのイメージトレーニング。この姿勢作った時にどこに乗ってるかとか、肩の角度とか。ノートですけど、これ多分ジュニアの。子供の頃からスケートのノートも書いていました。すごい使ってる感あるでしょ今。ジャンプの注意点などをメモ。字汚な。調子の悪い時に読み返すという言葉は、金色で絶対に勝ってやる。負けて悔しくて悔しくてしょうがなくてって書いたんだ。結構昔の自分の言葉とかそういうのを見て頑張ってますよ。大学の専攻は人間情報科学。人間工学を学び、スケートに役立てました。トーループでトーついたときに、これがどういう力がどう加わってて、どこに力が作用して、どういうふうな衝撃があるのかとか、そういうのを具体的になんとなく数値化して見えるし、すごく一つ一つ大事にしてスケートにつなげたいなって思いでゆっくり頑張ってます。卒業論文は 3D モーションキャプチャによるジャンプの研究。自らのジャンプを分析、将来的に選手の技術の向上や AI 採点などスケート界の発展に役立てたいといいます。2016年には世界で初めて公式戦で4回転ループに成功。スケート界のレベルを上げ続け、世界最高得点を連発しました。その世界チャンピオンがレベル上げたらもっとレベルが上がっていくし、それを今は自分自身がやらなきゃいけない、自分自身がやっていきたいなと思ってるので、ねえ、スポコンですよね、完全にね。全てはピョンチャンオリンピックで連覇するため。待ち受けもピョンチャンの会場にしていました。しかしピョンチャンオリンピックの3ヶ月前、右足首の靭帯を損傷。ジャンプを着氷する足でした。その当時は片足でこうやって立つことも痛かったので、氷上に登れないっていうのが非常に苦しくて、本当に戻るのかなっていう不安感とずっと戦いながら過ごしていました。
痛み止めを飲んで挑んだ2連覇。ピョンチャンオリンピックでも圧巻の演技を披露。怪我を抱えながらもオリンピック男子シングル66年ぶりの連覇を達成しました。そっちの方向を聞いて。ピョンさんの方が気づくさいかな。23歳で最大の目標を達成した羽生選手。その後については。僕自身の夢もオリンピック2連覇だったんで、それが達成しちゃって、じゃあ何を目標にしてスケートを やればいいんだろうっていうところがあったので、うん、でそれで思いついたのがアクセルだったんで、うん、4回転アクセル、つまり4回転半ジャンプに挑戦することが次の目標。しかしピョンチャンの後、実際に4回転アクセルの練習を始めてみると、自分の体にとって一番回転が速く回って一番高く飛べて、滞空時間が長い場所を見つけるのが一番大変です。いや、壁が思った以上に高かったですね。本当にだから、4回転って思っちゃいけないなって思いました。5回転ぐらいの勢いでやんないとダメだなって思います。回転力をつけるため、陸上で3回転半を飛ぶ練習を重ねました。補助付きで5回転にも挑戦したといいます。その過程では怪我もしました。そもそも4回転半ってどうやって飛ぶのかっていうのは誰も分かってないですし、見たことがないので、やっぱ手探りなんですよね。いやもうすっごい悩みますし、まあ、実際どうしたらいいのかなって分からなくなる時ももちろんあるんですけど、前人未到の大技を追い求め、一人暗闇を歩く日々。スケートをやめたいとすら思ったといいます。今年2月の北京オリンピック、27歳、3度目の大舞台。ショートのアクシデント、そして失敗が響き4位。目指した結果ではありませんでした。スケート界の歴史を塗り替えてきた挑戦の日々。羽生結弦のスケート、新たな舞台でも輝き続けます。これからも4回転半含めて、よりアスリートらしく頑張っていきたいなって思います。